小川康弘、アクシデント。開幕投手の筆頭候補であるヤクルト、小川康弘投手、33、がのスロー調整となっていることが11日、分かった。上半身に何かしらのアクシデントが起きたとみられ、予定されていた8日の阪神戦、甲子園の登板を回避、重傷ではなく、大事をとって、数日間、投球動作を控えるという決断に至った。行きました、W。上半身にアクシデント無事死亡コースか。ヤクルトおなじみコンディション不良。また様子見してる。ついにぶっ壊れた。まだエースは石川なのか。いつまで小川と石川に頼るんだよ。石川、やっぱ55歳までやるしかないじゃん。開幕投手筆頭というよりただ一まともな投手。中日に投げてときゃ誰だって抑えられるやろ。これでも勝てない中日って存在する意味ある？ルーキーが怪我だらけの中日、ローテ投手が怪我だらけのヤクルト、どっちがやばい？開幕戦小沢でまさかの完封勝利しそう。ヤクファンってこれイライラしないのかね。軽症か重症かすらわからんて、くっそもやもやするやん。ヤクルトの先発で唯一計算できる投手なのに、これは吉村開幕あるな。噂はメジャー感ならヤクルトでええやろ。バウアーメジャー感ならヤクルトでええやろ。今年4年契約の最終年なのに、またしょぼい契約になるやん。ご視聴ありがとうございました。